小さな命と向き合いながら第一線で音楽活動を続ける札幌在住の人気ロックバンドに密着しました。本当に気持ちいいです。今日皆さんの前でこんな演奏できて最高です。ありがとうございます。4階までびっしり埋まった満員の観客席。先週土曜日に東京都内で行われたライブイベントの様子です。ステージに上がっていたのは札幌在住でメンバー4人全員が道内出身というどさんこロックバンドのガリレオ・ガリレイです。もう1000万点です。中国の生徒です。大好きですよ。ガリレオ・ガリレイのみんな。ガリレオ最高。バンドはメジャーデビューから今年で15年。デビュー当時は高校生だったボーカルの尾崎祐樹さんも今では3人の子を持つ父親に。子どもの存在も音楽活動の大きな原動力です。毎日生きてるすずめちゃんに学んだことが大きいかなと思います。障害で大変だっていうところっていうよりはすずめちゃんが特別なんだっていう気持ちになれたと思いますね。難病の娘と共に生きながら音楽シーンの最前線を走り続けるどさんこミュージシャンの舞台裏に密着しました。バンドの活動拠点となっているのは札幌市内にある音楽スタジオです。僕の今家になってまして、でここは入り口が別なんですけどここがスタジオになってるっていう、ここでもう制作をしてますね。アルバムのレコーディングもそうですし、みんなの集まる場所って感じです。ガリレオ・ガリレイは稚内出身のボーカル尾崎祐樹さんとドラムで弟の和樹さん、そして岩井文人さんと岡崎正樹さんのメンバー4人全員が北海道出身という生粋のどさんこバンドです。ライブで東京や全国各地を回ることも多い中、生まれ育った北海道に住みながら音楽活動を続けています。北海道以外というか東京でやっぱり音楽活動してるっていうビジョンがこれだけやってても湧かないっていうのは結構大きいんじゃないかなっていうふうに。でも消去法で北海道っていうふうに選んでるわけじゃなくて、でもこのメンバーの関係も北海道ありきだなって感じがするよね。ここだからこの音楽作れてるってずっとみんなの中にあるから。バンドが今月5日にリリースした新曲「青に戻る」。ミュージックビデオはボーカルの祐樹さんが生まれ育った故郷の稚内市を舞台に合わせて市内8カ所で撮影を行いました。やっぱ自分の音楽性の根本に稚内っていう場所でやっぱり見た景色だったり感じた思いっていうのがあるので、稚内行って稚内の風景見る、稚内っていう街を感じるっていうファンがこういること自体がそれがめちゃくちゃいいことだなっていうふうに思いますね。バンドは2007年に祐樹さんと弟和樹さんを中心に稚内市で結成。翌年には東京のラジオ局が主催する大型音楽コンテストに出場し、5000組を超える応募の中から全国の頂点に輝きます。そして高校在学中の2010年にメジャーデビューを果たすと、大手携帯会社の CM ソングや人気アニメの主題歌などに次々と抜擢、一気に人気バンドへと駆け上がります。しかし2016年、武道館ライブを最後に活動終了を発表。僕ら10代でデビューをしまして、なんかやってたらそうなったっていう流れの中にあって、そのまんま行っちゃったんですよね。それが
できなくなった瞬間がなんかあって、活動終了から6年が経った2022年、バンドの再開へ心を動かすきっかけとなったのが、ゆうきさんのもとへ宿った小さな命でした。 GG 再始動は考えてみたらすずめちゃんが生まれたっていうことも結構あるなっていうふうに思います。ゆうきさん、実はプライベートでは3人の子供を持つ父親です。末っ子のすずめちゃんは1歳まで生きられるのが 10% とも言われる染色体の難病、18トリソミー。今も心臓などに重い障害があります。もう本当に先生からは2時間ぐらいだろう、生まれてきてから。今日も生き延びたね、今日も生き延びたねっていう感じは最初特にものすごくありましたね。1年ぐらいはずっとそう思ってたのかな。いつだろうって思ってたんで、僕やっぱその心の準備っていうのができるはずもなく、その時が来た時の僕自身、実際音楽活動での自分の書く楽曲の中でのその死生観というかがかなりそこで変わったというか、変化はありましたね。一日一日を懸命に生きるすずめちゃん。その姿を原動力に生まれたのが去年リリースした楽曲「スピン」です。ありのままのビートを刻んで、ハートの真ん中に開いた穴で僕に歌う、君が落としたライトニングで360度すっ飛ばして。衝撃だったわけですよ、すずめちゃんが俺の元に生まれてきてくれたことは。そこから人生が今まで回ってた方向と別の方向に回転し始めるみたいな、障害で大変だっていうところっていうよりは、すずめちゃんが特別なんだっていう気持ちになれた。この楽曲をきっかけにすずめちゃんをモチーフにしたバンドの新しいキャラクターも生まれました。いつしかすずめちゃんはバンド活動の大きな原動力になり、すずめちゃんの病気18トリソミーを知ってもらおうとイベントや SNS を通じて発信しています。さらに新しくチャリティープロジェクトも立ち上げ、グッズの収益金を支援に役立てようとしています。普通のお子さんとは違う形でお金がかかったり、ずっと見てなきゃいけないんで仕事がなかなかできなかったりとかっていろんなことがあると思うんですよ。それってトリソミーだけじゃないと思うんですよね。なんかすずめちゃんを通して貢献したいなっていうふうには思ってますね。お疲れ様です。今月6日、メンバーたちは自宅スタジオから離れた札幌芸術の森に集まりました。これまでの長い活動の中でも特別な大きいライブが迫っていたからです。東京で行われるガーデンシアターの、ワンマンライブ「青に戻る」っていうライブの、リハです。じゃあ行きます。はい。じゃあはけてる手で。メジャーデビューから今年で15年、10代だった頃からの楽曲をこれまでを振り返る集大成のライブです。自分の昔書いた曲に再会するようなそういう雰囲気があるなと思いながら、アルバムライブとは全然違うものに、あると思います。曲を聴きながらあの曲を聴きながら。子どもたちの前で見せる優しい眼差しとは全く異なる
ミュージシャン尾崎悠希としての真剣な表情。12、3曲かな。手つけなきゃいけない。今のバンドが出せる最高の演奏を見せるために全力で臨んだリハーサルは3日間にも及びました。いよいよライブ当日です。会場の東京ガーデンシアターは4階席まである国内最大の劇場型ホール。日本武道館に並ぶ海外アーティストからも引っ張りだこの会場です。何千人の人がこう同じ場所に集まってなんか感慨深いなっていうのをそう思ってます。歌がすごい通るなってやっぱ思いました。上に、お客さんにとって今日大事な思い出の日になると思うんで、来てよかったなっていうふうにみんな思ってもらえればいいなと思います。ライブの時間が近づくと会場の外にはこの人だかり。もちろん全員がガリレオ・ガリレイのライブを見ようと全国各地から集まったファンたちです。歌詞がすごい心に刺さってくるところが好きですいやもうずっとファンだったんで、もう本当に中学生の頃からずっと聴いてて、人生一緒に歩んできたようなバンドです。自分の青春を支えてくれたバンドっていうのが自分の中ではすごい大きいですね。こちらのファンが手にしていたのは尾崎悠希さんの娘さんのすずめちゃん、動画とかにもいっぱい映っててすごい可愛いです。そして札幌から足を運んだという女性が持っていたのはチャリティーグッズとして販売しているトートバッグ。自分にも子供がいて、いろんな子供たちのためになればいいなって思ってファンにとってもメンバーにとっても特別なライブ。この日はゆうきさんの家族とすずめちゃんも札幌からやってきました。可愛いです。ライブが直前に迫る中でもすずめちゃんを見るとついつい頬が緩みます。そしてミュージシャンのお父さんならではのこんな一幕も。夢だったんでしょ。ステージに立つの。ちょっと待って、まだお客さんいないんです。いいよ、ほら。こんな日やってみよう。ダンスが大好きな芦野くん、特別にパパと一緒のステージへ。息子を写真に収める姿はやっぱり優しいお父さんです。待ちに待ったライブ本番。改めましてガリバイです。客席は4階席までファンの姿でびっしりと埋まりました。そして会場がひときわ盛り上がりを見せたのがこの一曲。すずめちゃんをテーマに書き下ろした楽曲「スピン」です。熱気あふれる演奏はおよそ3時間、合わせて29曲を披露する圧巻のステージ。会場を埋め尽くした満員のファンたちもたっ
ぷりと演奏に酔いしれました。めちゃくちゃ最高でした。今日楽しみにしてたので楽しかった。すごく満たされました。これからもガリレオガリレイ続いていくと思いますので、今後に、乾杯。乾杯。ライブが終わるとゆうきさん、すかさずすずめちゃんの元へと向かいます。もうすずめちゃんがいないとダメになっちゃうっていうぐらい、やっぱりすごく自然な存在に僕らにとってなってるので、一緒にすずめちゃんの過ごし方、生き方っていうのを僕はずっとしていくんだろうなっていうふうに、思ってます。あと僕ら北海道でやっぱり活動してて、東京に行かなくても自分の愛する土地で音楽活動をこういうふうに続けれるんだっていうことっていうのは知っていただきたいなっていうふうに思ってますね。なんとかなってるんで北海道で音楽シーンの最前線を走り続けるどさんこバンドガリレオ・ガリレイ。音楽が結ぶゆうきさんとすずめちゃんの物語はこれからも続きます。ライブの中でも歌ったこの「スピン」というね、曲の歌詞にやりようのない何かを僕らが変えるっていう歌詞があってね、同じような病で悩んでいるような方たちにとってみても、この医療だけじゃなくて音楽もきっと大きな支えや癒しになるんじゃないかなと思いますね。音楽という形はやはり結城さんにしかできない方法、世界観ですよね。あとはもう応援する力が結集すればきっと何かが動くような、そんな予感もしますよね。北海道でね、こうやって活動するミュージシャンがいらっしゃいます。